神戸で行われた国際親善試合、日本対、チュニジア戦が2対0で勝利です。怒涛の6連勝。この試合、まず率直な感想をお願いします。いやー、このね、6連勝の中で、一番守備的にオーガナイズされてる代表なのかなって、チュニジアはね。もうドイツよりもチュニジアがちゃんとオーガナイズされてたと。組み立ての方も結構やろうとはしてるんですけど、少しだけ忘れてるところがあって、やっぱ追い越す動きがないとなかなか先に行かない。そういう展開の中で、逆にね、日本がやっぱり上に立たされてる立場として、リスペクトされてる国っていうのは、こうやって、守られるんだっていうことを、これからもね、日本はこういう経験を多くしていかなきゃいけないのかなと。やっぱりチュニジア代表は、相当日本のサッカーをリスペクトしてると。だからもう逆に通りに行かず、ちょっと構え気味で守備をして、できれば自分たちが繋いでカウンターしようと。そこに少しチュニジアが問題を解決することができなかったのかなという感じがして、あんまりにも繋ぎの意識がありすぎて前に行くことをちょっと忘れてましたね。そこに日本が網張ってたところにチュニジアが引っかかってたと。本当にまた日本の強さが改めて感じた試合でありました。カタールワールドカップではフランス代表を倒したチュニジアですけれども、カナダとはかなりこう差があった印象です。相手のシュート最後の1本ということで、日本は20本というところでしたけども、そのあたりはいかがですか？このチームがね、フランスどの子のっていう以前にね、結構ね、もう少し攻め手ができるようなチームになったら、ちょっと日本と同じような、こう、面白いチームに、だいぶ上に関わってくるチームになってくるのかなと。やっぱカナダ戦と大違いでね、そんなイージーミスもなく、つなぎの方もね、ちゃんと右足、左足、どっちにつけるか、そこまで細かくやってると。最後のちょっとポストに当たったやつぐらいしかない。でも、これはね、ガンバーでやってるフォワードが、センターフォワードに行って、あれじゃ、日本代表から点取れない。これちょっとパワー、技術、スピード、ちょっと足りてないのかなと。やっぱ収まりができない感じでね。もう少しアバウトなボールを入れてくれれば、特にディフェンダー、日本のディフェンスがマンツーマンで、少し守る時間帯もある中で、少しアバウトに入れて、そこで収めて、後ろからの動きを待つとか、追い越しを待つ、そういう形にしてれば、もう少し日本には困るようなシーンが出てきたかもしれないんですけど、なんだっけ、名前。メバリ、ジャバリ。ジャバリが、少しパワー足りないですね。ジェバリ選手です。ジェバリですね。ジェバリがちょっとパワー足りないです。森保監督の評価、いお願いしや、ます。森保監督もだいぶ考え方も俺と合ってきたのかな。あんだけ行き違いに終わった僕と森保監督は、俺らは一緒に酒飲んでる仲間じゃないかと。俺が森保監督の頭の中わからないじゃ困るんでしょうと。俺はついついそれを思ってしまうんです。なんでそんなことを考えてんだって、森保監督。俺らからしたら、ポイチさん、ちょっと違うんじゃないかと思うところもあります。でもだいぶ最近ちょっと会ってきましたね。やっぱちょっとね、行く道がちょっとずれたかもしれないけど、たどり着く場所がちょっと一緒になってきたような感じがして、少し嬉しいですけど、またどっか行ったりするのかなと、ポイツさんは。そこが心配です。でもだいぶこの試合でね、いろんな選手も試せて、ね、今日のようなね、町田選手はそこで使ったりとか、少し考えが、ちょっとこう、だいぶ理解できるようになりましたね。監督としてもね、前回のワールドカップあれだけの未知の世界を経験して、いい経験になったように、なんか余裕がある。余裕が出てきた森保監督なんか、これからも引き続き、時には厳しく、時には優しく、森保監督の采配を見ていきたいと思います。得点をお願いします。この2試合をね、これを考えた上で7.5です。
非常に良かったと思います。11月にはいよいよワールドカップ予選がこう始まりますけれども、6連勝、そして得点で言うと24得点、そして失点は5失点というところでワールドカップ予選に入るわけですけれども、改めて期待と、いそや、して伸ばしてもうほしいね、ことをお願いします。今日もね、危ない場面がシュートの1本であったかもしれない、あそこで入らない、そこはね、やっぱみんな意識して、直そうとしているところです。日本はワールドカップ行きます。今回のね、その枠が増えることによって、だいぶみんな楽になりました。この予選をね、まあ、間違いなく、こう、日本がダントツに力は上です。問題はね、その移動と、その国のいろいろな気候であったり文化で、そこだけが相手になると思います。サッカーのレベルでは、もう日本はアジアの中では最もプラスです。ということを考えると、ワールドカップは生きると思います。だから、その予選が問題にはならないと思います。前回の予選の最終予選、ちょっとつまずきが、今回は前回経験した森保さんがいたわけですから。だから、チームを作っていく上で、ワールドカップで戦えるチームをね、いろいろ総合的に考えるというのが大事かもしれないんですけど、俺の11人はこの11人なんだっていうことを、改めてこの予選ではっきりとしてほしいと思います。それを使いながらやっていくと思います。集まれ。Que a bebida ameniza, paixão, amargura e desprezo. Esse alguém sou eu, vivendo sozinho, por alguém que não vive mais do meu lado. Será?